それでは開封していきましょう。まあ、コアとかついてないんですけど、値段が安くて。280円ぐらいでしたね。300円ぐらいで開封できてしたね。はい、ちょっと開封がちょっと飛ばします。ゲームついてきたフィールドはこんな感じですね。ハイドのことでしょうか。まあ、誰もやのやつなんですけど、たまたま山田電機を受けたんで買いました。で、ちゃんと解説書とかもついてますね。まあ、200、300円ぐらいでこれ来るんですごいいいと思うんですが、コアついてないので、ルルマニュアルはちょっと古いですね。はい、で、まあ、デッキの方はコアがついてないので止まっております。では、こちらの方を見ていきましょう。やはり200円だとポイントつきませんね。はい、では紹介の方していきます。はい、ヘラクレスダイナス X レアですね。これ多分1枚です。 X がもうなんか薄くなって全然 X って見えないですね。もう透明の X レアみたいな。はい、1枚で、アントマンが3枚、うん、まあいいんじゃないでしょうか。で、コスニのタケヤンマが3枚、イネゴバッタが2枚、ダークジーガーワスプが3枚。お、M レアかなこれは。あ、レアですね、普通の。ただしダメージ。お、来た。ノコギラファ、M レアですね。これ強いんですよ。が1枚です。超光ってますね。で、マハジーですね。2枚。ほう、マハジーが2枚がいいです。ブルトップ、コスゼロの青ですね。3枚入ってます。で、アントマンが2枚ですね。で、ミツジャランが2枚。まあ、こっから強くしていけばいいんじゃないでしょうかね。キコリのゴブリが 3枚。クノイチジョードが、2枚。ニトウクロクワガタが3枚。ホーブレイブか。氷甲冑多いね。氷甲冑が1枚。これいいんだよね、結構。シールディバグが2枚。インセクト、アッセブが2枚。コスゴか。あ、魔法かこれ。マジック。バンディ、おお、すげえ強え、これ。フラッシュ。え、強、これ。3枚ですね。はい。ってことでしょうか。まあ、とにかくね、これ嬉しいですね。はい。ギラハ。ということで、緑の海岸デッキの紹介動画でした。ご視聴ありがとうございました。